どうもこんにちは、世界的 VIP ゲンエです。 NTT レゾナントなんですけども、グーシムセラーの楽天市場店とペイペイモール店でですね、なんとグーシムセラーザバーゲンというものをですね開始しております。期間はですね1月15日から2月1日までということになっております。セール期間中ですね、特定のスマートフォンが安く購入することができるということで、まあグーシムセラーおなじみのキャンペーンですけども、今回はそちらの方を紹介していきたいなと思います。結構種類がありまして、まず Android の方からいってみましょうか。 Asus の Zenfone 7とかいろいろあるんですけども、まずこれですよね、 Xiaomi の Redmi Note 9S 目玉商品って書いてありますけども、こちらがですね通常価格 16,390円なんですけども、なんと今回1円ということになっております。めちゃめちゃ安いです。そしてこちら Oppo Reno 3A ですね、こちらも目玉商品ですね。通常 28,380円なんですが、 12,100円で購入することができます。 Aquos Sense 3 Plus ですね、通常 37,840円なんですが、 21,560円で購入することができます。他にもね安いスマホはありますね。この G8 Plus は4,840円ですし、 Aquos Sense 3に関しては4,620円、 Oppo Reno A も5,720円で買えるようになってますね。あとは A5-2020、 これも1円ですし、 Moto G7 Plus は220円ですね。あとは、まあ、割と比較的新しいであろう Oppo の A73 ですね、4,620円、5,720円で購入することができるということですね。そしておなじみの Zenfone Max Pro M2 ですね、これ1円ですし、 Moto G8 も1円、G9 プレイも1円、Zenfone Max M2 も1円ということで、本当に安く手に入ります。そして iPhone もですね、ありますね。iPhone SE の第2世代なんか3万円台から購入することができますし、XR も5万円台で買えますね。他にも11シリーズもたくさんありますので、ぜひですね、合わせて見ていただきたいと思います。はい、こちらのですね、対象となるスマホセット商品なんですけども、毎回おなじみですけども、音声通話 SIM がですね、セット契約必須になっておりますんで、そこもですね、しっかり押さえていただきたいなと思います。初期費用3000円かかりますし、あと SIM カードの手配料とかも、いくらかかかりますんで、それプラスのスマホ料金っていう風に思っていただければいいのかなという感じに思います。しかもですね、今だと対象オプション同時加入で、さらにですね、1000円割引っていうのもやってますんで、そちらもですね、チェックしていただければなという感じに思います。以上です。お疲れ様でした。